前が1号車、一番口の7号車です。1号車と2号車、寝台車です。4号車から6号車まで座席しています。自由席は3号車と7号車です。車内はすべて人間としてご利用いただいております。次に止まります駅と時刻をご案内いたします。次は函館0時44分、続きまして長万部3時7分、東室蘭4時15分、苫小牧5時1分、南千歳5時24分、千歳5時29分、札幌5時55分、終着札幌6時7分の到着です。札幌到着6時7分。乗り換えの列車につきましては、この駅が近くなりましてからご案内をさせていただきます。ご参考までですが、この列車が青函トンネルに入ります時刻は23時のところです。それでは車掌、車内の方にお伺いいたします。会見をさせていただきます。よろしくお願いいたします。
駅戸張松駅と到着時刻は新札幌22時11分、千歳22時36分、南千歳22時40分、苫小牧23時3分、登別23時34分、東村山23時50分、立門別0時17分、長万部1時3分、函館2時52分、終着青森には4丁5時39分の到着です。本日列車は7両編成です。途中、函館まで1号車が先頭、後ろが7号車です。函館と青森の間は北部方向が変わります。1号車と2号車は寝台車両です。本日、寝台車両は全て売り切れ満席となっております。車内での変更いたしかねますので、あらかじめご承知ください。4号車、5号車、6号車が指定席車両です。重席中ほど3号車と一番後ろの7号車です。切符と座席の番号をもう一度お確かめの上ご利用ください。お手洗いは各車両についております。終着まで車内列挙お手洗い済みまして全て禁煙です。おタバコはおやめください。携帯電話をお持ちのお客様、自宅自体では音の出ないマナーモードに設定の上、通話の際はお手数料や電気をご利用ください。ソフトドリンクの自動販売機3号車と7号車にございます。また5号車と6号車には一部に右ラウンジがついております。24時間開放しておりますが、お近くに客室もございますので、大きな声での会話はご遠慮ください。本日ご案内いたしました車は JR 北海道函館分輸所佐藤見土井です。終着の青森までご案内いたします。車掌は3号車、7号車にそれぞれ乗務しております。ご用の際、どうぞお気をに声をかけください。それではご乗車されまして、切符の拝見にお伺いいたします。どうぞご協力をよろしくお願いいたします。1号車、2号車、寝台車両ご利用のお客様、1号車、2号車の車内改札が終わりましたら、車内の電気を暗くしますので、あらかじめご承知ください。次は新札幌22時11分の到着です。